一番スペック高いの。もしおったらね。飲みますよ。荷物多いし、長期買い物ね。でもなんか竹ってめっちゃ不便な部屋じゃないの？どうなんだろう。多少ね。大丈夫？chụp một cái đằng sau thôi. tìm hiểu. Gracias.